モーターズ。はい、どうもこんにちは、モーターズのヨーズです。ということでですね、今日も元気にって言いたいところなんですけど、いつもだとこれ愛車紹介の流れなんですけどね、今日はね久々に来ております、マックスオリドレーシングでございます。もうね月1であれだけ来てたのに、コロナの関係でですね、なんか実は10ヶ月ぐらい会ってないみたいなんですね10ヶ月、まあ半年は少なくとも会ってないかなっていう感じなんですけど、今回は、オリドさんのところにですね取材に来ちゃいました。そもそもですね、うちのチャンネル見てる人は、経験なうちのチャンネルの視聴者さんは分かると思うんですけど、オートサロンの時にオリドさんと、お約束したんですね。これこれこういうのがあって、スープラ洗いに行きます、しかもとあるレーシングドライバーとみたいな感じでですね、お話ししてたんですけど、まあそれがなかなか実現しなかったのが、1月にオートサロンで話して、今もう11月になろうとしております、ここで実現することになりましたということでですね、その時お話しした、レーシングドライバーの方をお呼びしましょう。松井選手、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、お願いします。こんにちは、お久しぶりです。久しぶりです。はい、いや本当実質1月ぶりということで、はい、お元気してました？元気してましたよ。あ、本当ですか？はい。よかった、僕忙しくててんてこまいなんですけどねまあまあそんなわけで、今日はですねオリドさんのスープラを洗わせてもらおうというところで来たんですけど、はい、あの時ジーオンさんのブースでいろいろお話ししたじゃないですか、はい、今日やっぱり洗車好きのレーシングドライバーというのはオリドさんというところで、はい、でもあの日松井さんも、いや僕も洗車ならみたいなことをおっしゃってたじゃないですか、はい、なんかちょっと洗ってちゃおうかな、洗わせていただきます。はい、はい、精魂込めてピカピカにしちゃおうかなというところで、ちょっとこの後オリドさんのところにご挨拶に行ってこようと思います。よろしくお願いします。お願いします。松井さん持ってきましたね、これ。はい、結構中身が詰まってます今回は。おお、じゃあガチ洗車ということで、はい、じゃあちょっと会いに行ってみましょう。はい。あれ、俺呼んでる？呼んでます。久しぶりじゃないの？随分だいぶ久しぶりですね。1年ぐらい経つよ、もう。僕はあのコース上ではよく会って。そうだよね、はい、そうだよね、はい、おはようございます。サーキットで、サーキットではよく会う、はい、お前は久々じゃん。僕もそうですね、ほぼ会ってないですね。何やってんの？いやちょっとバタバタしてました。だいぶ雰囲気も変わったんじゃないの？本当ですか？うん、なんかだいぶじじくさくなった感じがするけどマジっすかちょっとショックな、髪型変えようかな。いや今日はですね、うんうん、前にオートサロンの時にご挨拶したじゃないですか、うん、そのジーオンさんのところで洗車させてくださいとお伝えしたと思うんですけど、その洗車グッズを松井選手と一緒に持ってきて、はい、これからちょっとスープラ洗わせてもらえないかな。ああ、はい、いい企画だね。はい、あの洗車リベンジマッチですね。前回あのオリドさんにガーって洗ってもらっちゃったんで。そこであの女の子はいないの？もうそうですね、残念ながらあの時の女の子はいないですね。あ、いないんだ、はい、タイヤブラシはちゃんと持ってきてます。あ、そうなんだ、はい、あ、じゃあぜひお願いします。はい、はいはい、というわけですね、うん、持ってきたやつを並べさせていただきました。ずいぶんいっぱいあるね。そうなんですよ、相変わらず色が美味しそうだよね。カクテル感ありますよね。あるね。こっからこっちまでが前回やった前回ですね、はいはい、こっからこっちが新しいやつ。これじゃあもう一回ちょっと再度説明すると、このオレンジが、はい、コーティング剤です、はい、ウェットコート。ウェットコート、あ、これ最後に塗るやつか、はいはい、そうですね。で、これがシャンプーです。シャンプー、もうこのシャンプーだけでも撥水効果があるんだもんね、はい、でそれやったとこれをチュッチュッとやって吹き上げ、水でかけるんだ。水かければそうですね、はい、で、これが臭いやつ。そうですね、あのホイール洗うやつね、はい、ですね、はい、ここまではじゃあ前回のやつです、はいはい、でこっちが、こっちが新しいやつ、新しいやつですね。まあ、1個ずつ説明していくと、うん、こっちがですねガラス専用の、シャンプーというか、クリーニング剤ですね。あ、これオートサロンで、教えてもらった。そうですね、あの油とかついても携帯とかでもすごい綺麗になる、はい、ですね。いや、お姉ちゃんの顔ピッてやってピッてやっても綺麗ですね。そうですね、多分化粧が全部落ちてしまうこれはまずいねちょっと危険ですけど、はい、まあそういうのができると、はい、でこれ内窓も全然いけるので。あ、僕ね、はい、内窓やっぱやるの好きなんですよ。あ、本当ですか。結構汚れるじゃないですか、湿気とかそのエアコンとかで、うんうん、そういう汚れて乗るのすごい嫌いなんですよ。ああ、もう夜とか反射して前見えないですもんね。まあ、そこまでひどくないですよ僕の車は汚いのかもしれない。僕の車はひどくないねなるほど、うん、まあまあでもそうやって、はいはい、そういうやつですね。ああ、いいですね。油取りみたいなもんですね。ですね、油膜取りかなり綺麗になります、はい、それからですね、これが美味しそうなやつ。はい、美味しそうなやつ、うん、要はボディの汚れを落とす、シャンプーなんですけど、うん、水洗いがいらない製品ということで。ああ、なるほど。もうボディにシュッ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 ってやって、はい、でその後ウエストピュッって拭き上げるだけで。それさ、俺よくそういう商品があったとしたら、はい、基本的にまずやっぱり水でこうホコリを落とさないとボディに傷がついちゃうんじゃないのっていう感覚があるんだけど、はいはい、どうなんですか。でその辺もですね、あの、うん、やっぱりジオンさんの方だと以前も使っていただいたシルクドライヤーとか、うん、マイクロファイバーのウエストもあるので、うん、綺麗にそこも巻き取りながら、うん、車ピカピカになる。じゃ傷つかない？傷つかないと思います。言ったね。自分の車で試しますまあ、実はさっきちょっと社長から聞きましたが、はい、まあ、旧車とか古い車にもいいって言ったね。だからあんまり水を使いたくない車、はい、まあ、オートバイとかもいいんじゃないかな。うんうんうん、確かに。だから本当にあれですよね、あのガレージの中に車入れといて、でちょっと水洗いができない時とかに、うん、これでシュッシュッシュッってやってウエストで綺麗にする。あ、いいかもしれないですね、はい、家の前にホースがなくてもいい
けるということですね。で、こちらがね、そうなんですよ、これビニールクリーナー、内装のやつですね。これはですね、僕も以前使わせてもらったんですけど、ビニールクリーナー、ビニールクリーナー、ビニールっていう、その響きだけで我々の時代はちょっとエロさを感じますけどね。本の話ですか？そうですレザークリーナーとは違うの？内装のインテリアパネルとか、うん、あの辺をクリーニングするもので、うん、実際これ自分のビートで僕試したんですけど、うん、ドア半分施工したら色が違いました。汚れてんだ逆に言ったら。そういうことになりますね、うん、今僕の車汚いって言われました？言ってないよで最後お二つ、うん、こちらがですねタイヤ周りですね。タイヤ用のシャンプーとワックス、うん、あれ逆ですか？違う、あれタイヤのクリーナーとタイヤのコーティング剤。タイヤのクリーナーとタイヤのコーティング剤。すごいバカですね、今日緊張しております、久々で。まあ、というところで、うんうん、タイヤ周りも洗えるやつを、はいはい、ご用意いただきました。タイヤのコーティング剤ね、最近だから結構タイヤのコーティングっていうのも人気あるんですよ。そうですね、結構それをやるだけで見た目も違うし、はい、あとは黒く発色してる時間も圧倒的に長く、うん、そうだからピカピカになるわけではないんだけど、はい、そういうツヤ感ですね。イベントに車出してる人とか、うん、自分でピカピカの車作ってる人におすすめなんじゃないですか。昔我々の若い頃はこう洗車終わったらタイヤワックスをヒャーって拭いて、はいはいはい、その白いのがドロッと垂れるのを待ってから拭き取るっていうのがあれだったんだけど、あれするとこうピカピカになりすぎちゃうんだよね。ちょっとなんかこう取ってつけたようなツヤ感というか、そうそうそう、それとは違うんでしょうね。そうですね、だいぶじゃ増えましたね。そうなんですよ、うん、まあ、あのオートサロンの会場でもかなり、トロピカルな感じだったと思うんですけど、はい、ね、今日はそのトロピカルのうちの前回の3つから、うん、さらに5つ新しいのを実践していこうというところで、はい、なるほど。まあ、そこでさらに、うん、あの日オートサロンでは松井さんがいや僕の洗車任せてくださいよっておっしゃってました、はいはい、あ、じゃあちょっと腕前をね、はい、松井選手先輩に見ていただこうと。でそれの補佐としているわけでしょ。そうですね、うん、僕はまあ基本的にはカメラマンかな今日は、ね、防水のカメラでしょ。そうかな低活防水レベルですかね。あ、なるほど、問題ないですね。そうですね、はい、スマホは置いていこうと思いますじゃあ、この後早速、はい、スープラ洗わしてもらおうと思います。よろしくお願いします、はいはい、お願いします。というわけでじゃあ洗っていこうと思うわけですけど、はい、松井選手2つ持ってますね。はい、タイヤクリーナーとアイアン、うん、はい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 、です。で先にタイヤホイールやっちゃいたいと思います。これなんかあの乾いてるうちにやらないといけないんですよね。はい、そうなんです。濡れてると詰まっちゃうんで先にやっちゃいたいと思います。あ、なるほどね、はい、そういうことね、はい、じゃあちょっとかけてみましょうか。はい、はい、じゃあ、はい、いきますね、もう早速、はい、でこれはもうふんだんに、もうそんな普通にシューっていっちゃっていいやつなんですね。はい、こんなもんでいいんですね。はい、でホイール、それが鉄粉取りだっけ。はい、これ鉄粉取りです。前回紫色のが出た、匂いがまた、はい、来たねスメルがちょっと酸っぱいスメルが、はい、へー、でもこれで、あー、もうほんとローターとかすごいことになってますね。ローター、そうですね、わおー。でこれでもうこすっちゃって OK ですね、はい、森田さんの好きなホイールの内側、すごい、GP ドライバーがホイール洗ってる。ホイールこの奥側が大事なんですね。奥側がね、奥側が。でもうあとはこれゴシゴシやったら、あ、もうそれでホイールをゴシゴシいっちゃいます。これちなみにもうすでにここにあのさっきのバスプラスが入ってるんですよね。はい、バスプラスは入ってます。はい、というわけでひとしきり洗い終わりまして、はい、一回これで流したいと思います。はい、なんか冷たいな。冷たいな。なんか今やってないよ、耳が今ビショビショになりました。本当、はい、おかしいね。洗車日和ですね。洗車日和だよ、はい、俺取ってもらっていいの洗車。そうそうっすよね、この雑多なホイールタイヤ。うわー、だいぶなんか冷たい冷たい。カメラをぶらさないように撮るのが大変なんですよ結構。これでウエットコート、はいはい、これもウエットコートでプシプシプシっと、あー、ホイールにもね使えるわけですね。で、これはしっかりと、こんな早いタイミングで流しちゃっていいんだね、はい、もうすぐなんだね、乾かないうちに。うわー、超撥水してますね。はい、全然変わったね。うわー、ピカピカになった。これものの 1,2 分で終わっちゃいましたね。すぐです、1本ね、ホイールね、はい、はい、超簡単じゃないですか。超簡単ですね。で、まあ前回ね、そのバスブラスとかやったわけですけど、このタイヤ面ですよね、はい、これがかなり綺麗になってるんじゃないですか。ちょっと拭いてみましょうか軽く、はい、あ、でもだいぶ綺麗になったんじゃないですか。ツヤも出た。気持ちいいね、やっぱね、綺麗になると。そうですね、ツヤが出ると、はい、かなりおしゃれは足元からですかね。こういうね、おお、
で、タイヤのコート剤があるんですけど、それがですね、乾いてからじゃないと使えないんですよね。はい。それはじゃあ全部洗車終わってからですかね。そうですね。ひとしきり終わってからということで、あっという間にこれはできて、非常にいいなと思っている次第でございます。というわけでですね、ホイールタイヤ、すでにピカピカになることが分かったので、これ4本パッとやった後はもうボディを洗ってっちゃいます。やっていきます。じゃあ松井さんよろしくお願いします。お願いします。じゃあ行きます。はい、このバスプラス溶かしたやつでこのジオのミトンで洗っていくわけですね。はい、行きます。はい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 。でもできるだけ乾く前に流したいので、ある程度のところで一回水を、そうですね、これは結構あれなんですかね、撫でるぐらいでもう全然 OK なんですかね。全然、はい、そんなゴシゴシはしなくても大丈夫です。なるほど。洗い方は、うん、上面をやったら一回もう流しちゃう。へえ、そうなんですね。的には、はい、下の細かいところは後でやる。後で乾いちゃうのも嫌なんで、はい、まず上面をやったら乾いた前にさーっと、これはさらに弾いちゃってます。うわー、さっきも撥水してましたけどもっとすごいですね、はい、うわうわうわ、この流れっぷりよ、すごいな。これで今あれですか、バスプラスが終わったところ。これバスプラスだけですね。なるほど。あんなだってちょっと撫でるだけでこんな発生しちゃうわけですもんね。そうですよ。ツヤツヤのピカピカ。はい、バスプラスはこれで終わりました。完了ということで。はい。では次はウェットコートですか。そうですね。このオレンジのボトルで。はい。こいつを。こいつをちょっと大きいなやつ。うん。ボンネットが大きいから。大きい。これ落としたら多分されますね。大変なことが起こりますね。はい。わー、早っ。今の一瞬でもう OK なんですね。はい、ボンネットはもうこれで。おー、めちゃくちゃ弾いてんな。はい、すごい。それでまあしっかり流して前回りからずっと行っちゃいます。この樹脂のところもこう、はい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 、これはすごい弾けんだから。ほんとだ。いや、そろそろほら気を欲しがってる頃かなと思って、間が持たないと思うや否やすぐ来るじゃないですかもう恐ろしい。やってるやってるやってる、やってますよ。もうピカピカの撥水しまくりですよ。どうですか、折田さん、この撥水っぷり。いや、やっぱね、撥水してると洗ってる時絶対気持ちいいし、はい、拭き取るのも楽しいし、こうやってね、うんうん、水で流してるのが一番気持ちいいのね。うん、ストレス解消にもなる。そうですよね。そう、綺麗になったっていう、なんかリラックスできる。うん、なんか達成感もありますよね。あるある、素晴らしい。ピカピカになりました。超撥水してる。これでオール終了で、はい、あ、噂のシルクドライヤーちゃん、はい、これがすごいんですよね。これをささっとこうペッてやって、ペッてちょっとこうペッペッてペッて広がりましたね。しかも大きい。うわー、一瞬で吹き上がり。さっさっと終えたいんで、はい、さっさっと行きたいです。すごい、もうタオルを広げて滑らすだけ。はい、はい、はい、これでもう上面終わりです。うっそ、早っ。ものの15秒ぐらいですよ。うわー、でも本当に上面終了。どうですか、ちなみに松井選手の洗車っぷりは。まあまあだな。まあまあ、まあまあだな。彼、あの今日マックスオリドレーシング洗車部面接っていう感じで来てるはずなんですけど、ね、ちょうど募集してるからね今ね。はい、うん、でもまあまあかな。まあまあで、まあまあかな、はい、まあ、ここからここからですよ。ここからここまでは大概の人はできる、はい、ここから先どういう動きを取るかで、はい、あれが分かりますね。免許改善になるかどうか。そうですね、はい、すごい。でもピッカピカ、洗ってるうちに紐出てきて、お、エアも使うんですね。はいはいはい、はい、いいものを見つけたの。いいものを見、これ。あら。違う違う。これね、めっちゃいいよ。これほら。ほら。わあ、本当だ。確かにこれは。よくない？確かに。早い。おお。結局この水分を取らないと、はい、これが全部水垢になっちゃったりとかするんで。うーん。これ大事なの。
これ1万円もしない7,000-8,000円で、はいはい、いろんなのに結構使えるんで、こういうものをゴミに。あー、なるほど。1個あると便利よ。おー、ちゃんとこういうところもあるんですね。すごい、ガチ洗車が始まってしまった。やりだしたら止まんなくなっちゃうんですよ、こういうのやっぱり折戸さんは洗車し始めると我慢できなくなるってことですね。止まんないということですね。ですね。おー、全部開けて、やっぱこういうところ溜まっちゃうんですね。こういうところが上っ面でやってるか、はい、本気でやってるかの見えるところです。なるほど。ちなみに僕もここは譲れないです。おー、うう、絶対やるところですね。トランクを開けたところとかは絶対拭きます、ね。何があってもやるぞという。何があっても、時間がなくても、ここだけは拭き残すと水垢になっちゃうんで拭いちゃいます。なるほど。やっぱ最後この見えないところやるのがやっぱ普通ですよ。なるほど。これでも松井選手みたいにプロドライバーがこうやってね、車が好きでこういう洗車をね自らするっていうのは素晴らしいことだね、はい、そうですよね。そういうやっぱ車が好きなドライバーの方がやっぱファンは増えるよね、うん、絶対ね、うんうん、ですね。ぜひ頑張ってもらいたいですね。はい、はい。というわけで洗車無事終了しましたということで、いかがでしょうか。いや、ちょっと今外から松井選手の仕事ぶりを見てましたが、はい、非常に慣れた手つきで素晴らしいですね。おお、なるほど、うん、素晴らしいです。さすがジオンの顔だけありますそうですね。結果ね、ここから最後この、はい、じゃあボディやったホイールやってくれました、はい、最後やっぱねこういうね見えない、うんうん、こうやっぱエンジンルームドアとかトランクの中とか、はい、ガソリンコックの中とかね、うんうん、ああいうところまでやっぱ最終的にはやっぱ手を入れることが洗車好きの極みだと思うんで、うん、なるほど。この辺もしっかりやってたんでね、はい、さすがだなと思いました。この裏まで拭いてましたもんね、しっかり、はい。これだからもう松井選手のテクニックもそうだけど、やっぱこう使ってる液剤とか商品がジーオンさんの、うんうん、すごい使いやすいんだろうね、本当ね。うん、そうですね。タオルとか、はい、圧倒的に拭き上げ早いですもんね。そうだね。だからホイールブラシなんかも結構売れてる、大人気みたいなんでね。はいはい。ああいうの使うと非常に洗車が楽しく楽になるよ。うんうんうん。やっぱね、拭き上げるのも楽しいし、うん、そしてこのピカピカになったのを見るのも楽しいですもんね。やっぱこうね、洗車終わった後のこの車のピカピカ感が出るって最高ですよ。わお、映り込みがすごい。ちなみに松井さんどうでした？結構なんか拭いてましたけど、はい、あれ絞ってないって言ってましたよね。はい、もちろん結構もう撥水な段階で最初バーッと落ちてくれて、うん、はい、でタオル大きいところは、うん、大きいので1枚で終わって、はい、あとちっちゃいのでやったら、うん、結果1回も絞らなかったっていう。なるほど。僕もそれは初めてです。へえ、はい。ちなみに大きいタオル、うん、あれでだいたい水 2.5 リッターぐらい吸い取る。 2.5 リッターってすごいですね。 2.5 リッターすごいですよ。はい、コンビニのお茶全部吸っちゃうってことですもんね全部は吸えないですけどまあまあ、でもこれでボディもピッカピカになったわけですけど、今日まだ持ってきてるわけですよ、いろいろ。中のね、はい、そう、さっき説明受けた中のビニールクリーナーとか、はい、あと、ま、ガラスクリーナー、ガラスクリーナー、この辺もちょっと効果を見たいですよね。はい、はい、じゃあちょっとこの後そっちもやってみましょう。はい、はいはい、というわけで、じゃあボディピカピカになりましたよというところですけど、今度はじゃあその内窓洗えるそのガラスクリーナー使っていこうというところで、はい、こちらですね、はい、これです。これね、ガラスクリーナーって過去いろんなの使うんだけど意外と難しいんですよ。拭き取っても線が残ってしまったりとか、はいはいはい、ガラスクリーナーは本当にいいものと悪いものの差がすごい逆に出やすい、うん、あと残りますよね。で、対向車のヘッドライトとか反射しててちょっと見にくかったりとか、うん、なんかこう拭き跡がね、はい、残ってて最悪だよね。はい、そういうのを綺麗にしてもらいたいですね。じゃあこれが綺麗になるかなというところで、はい、今ちょうどですね、多分さっき開けた時なんでしょうね、若干こう、はい、指紋みたいなのがありますね。はい、あるので、これをちょっと落ちるか実験していきましょうと。はい、で使い方はこれを、はい、クロスに拭いてもらって、シュッシュッてやって拭いて、拭いて一瞬じゃないですか。一瞬でしょ、ね、シューってやって、でも乾いた面で、うん、拭いてもらえれば、はい、あー、なくなりましたね。シャットで、はい、全然どうですか、見当たんないですね。うわー、綺麗になった。じゃあナビの画面であるとかメーターとかいろんなのに使えるでしょうね。そうですね、うん、アクリルでクリアな面に。あ、曇り止めの効果も入ってるんですか。なるほど。じゃあレーシングカーとかもいいんじゃないですか、うん、責任調ですね。ですね。でもこれでひとしきり拭いておけばもうしばらく大丈夫ってことですよね。ガラス大事ですよ。大事ですよね、視界ですからね。じゃあこれもパーってやっちゃいましょうか。はい、はい、これで
そっか、ルームミラーね、大事っすよね。意外とこれみんなこう触るじゃないですか、触って指紋がつきやすいんだよね、はいはい、まあもちろん折戸さんのは綺麗です。本当ガラスもそうですし、ルームミラーもそうですけど、ナビの画面とか本当ね、最近もう全部タッチパネルなんで、どうやっても指紋がつくんで、つきますよね。ここは超綺麗にしときたいですね。うんうんうん、はい、まあ、これでもうピッカピカ、指紋一つのアイテムですね。でこれが雑巾とかでやると、はい、この縦なのか横なのか拭いた後に分かっちゃう、うんうん、ああありますね、ありますよね、はい、あれがこれは出ないんで、うん、なるほど、これはこのクロスもいいってことですよね。そうですね、マイクロファイバーの。そうです、そうです。はい、フロントウィンドウは終了です。早っ、2分ぐらいでしたね、はい、あでも本当に全然跡残んないですね。ズームしてみても何にも残ってない。はい、おお。これまだもともと綺麗なんであれですけど、はい、ここも86乗ってるとここが、うんうん、このパッキンというかフェザーストリップが、はい、はい、意外とこう黒い縁がちょっと意外と目立ったりするんですよ。残っちゃうんですね。これをこれで取れるという。なるほど、サッシュレスの車はもうみんなじゃありですね。ありです、あり。おお、はい、終了です。はい、終了。早い。これでピカピカのスケスケでございます。はい、おお。じゃあ今度は噂のビニールクリーナー行ってみましょうか。はい、ガラスピカピカになりました、うん、はい、もう一瞬でした、ね、はい、一瞬一瞬でした。あ、フロントウィンドウも2分ぐらいで。2分ですか。はい、カサッと終わってますね。素晴らしい。で次がこちら、はい、ビニールクリーナーです。これがプラスチック面の汚れ取りというところで、はい、でどうやって使うんですかね。これもウエスにかけてもらって使うんですけど、はい、まあ、どういうところかっていうと、こういうちょっとね、っと足が当たったりとかでね、はい、この辺も汚れてるね、結局ね、はい、なんでこういうとこに使ってもらうものになります。なるほど、はい、じゃあ早速いきたいと思います。はい、お、おお、めっちゃ綺麗、めっちゃ綺麗になってますね。ツヤも出るね。ツヤ出てますね。ツヤの出方も昔あったこうペロッとももう本当になんかツヤみたいな感じじゃなくて、うん、さりげない感じだからすごくいいね。そうですね、うん、はい、すっごい綺麗になったじゃん。綺麗になりましたね、うん、すごいですねこれ、うん、やってくれてるの見てなくてもあれなんかすっごい綺麗だなみたいな、はいはい、そういう感覚に陥るね。いいですね、うん、これは相当楽ちんですね本当に、うん、かなりいいね。うん、内装中使えるということで、はい、今回はなんかあれですね、ちょっとこう今までの外から中に変わりましたねですね、うん、内装とかそういう細かいところもやっぱ綺麗にしてこそだと思うので、はい、本当ですね、はい、じゃあこれでビニールクリーナーも終わり、はい、最後持ってきたのはまだ2つぐらいありますね、はい、タイヤのコート材とウィックディテーラーですね。ちょっとその辺もやっていきましょう。タイヤのコート材、はい、で、まあ、これ1回いかなくていいかな、半分ちょっとこうそんなちょんちょんでいいんですか。ちょんちょんでこれを伸ばして、はい、しっかりこう伸ばしていくっていう。ほうほうほう、はい、ちょっと最初足りないかなと思うんですけど、うん、やってると全然伸びてくれます。なるほど。で、はい、ちょっとこう余ったのでこの辺とか拭いてあげると、ほう、この辺のツヤも出ますという。あ、この樹脂パーツ、そうそうそう、ちょちょっとちょっとやってあげると、うん、あ、確かにちょっと黒光りしてきてる。で最後に今捨てる前のタオルとかで拭いてあげるといいかなと。なるほど、はい、こんな感じです。だいぶツヤ出た感じしますね。なんかいやらしくない感じのこのですね。タイヤワックスだとなんかテカテカして走ったら飛んで、はい、この辺がなんか汚れるみたいな、うん、はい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 、ありますね。僕も経験はしてきたんで、うん、そういうのがないっていう。なるほど。でもかれこれもう2時間ぐらいですね、洗車してるんですけど、僕たちまだもう1個あるんですよ。はい、一番最初に話したトロピカルなやつがまだね。おお、そうかそうか、はい、もうスープラはこれピカピカになっちゃってるじゃないですか。そうだ、それヤマトやるんだろうか。そうですね、それでちょっと僕は86を。ああいいですね、はい、じゃあそっちに行ってみようと思います。はい、というわけでですね、スープラの方の洗車が終わったんですけど、まだこの子が残っております。こちらがですね、クイックディテーラーさんですね。これがですね、ボディを濡らさないでこいつだけで洗車ができるっていう代物で、どんな時に使えるかっていうと、今もうまさにそうですけど、これまあガレージの中に車があるわけじゃないですか。でこういうところだと水回り使えないですよね。家の前にホースがある人も少ないと思うんですよ。そういう人はこれを使ってもうそのままクロスでシュッて拭いてあげれば車ピカピカになるという代物らしいんですね。なのでちょっと86をお借りして僕やってみようと思います。
ここまでまだ僕何も仕事してないんでね、ずっと撮ってただけなんで、ちょっと吹かしてもらおうかなと思います。で、これそのままボディに吹いてもいいんですけど、そうすると飛沫がめちゃめちゃ飛ぶじゃないですか。なのでやっぱりクロスに、何プッシュかしてつけた状態で吹くっていうのが一番その周りを汚さなくていいみたいですね。じゃちょっとそれでやってみましょう。はい、3、4プッシュぐらいって言ってましたね。はい、これでも濡れてるの分かると思います。ちょっとやってみます。このままシューッと、ボンネット半面だけやってみましょうね。はい、で今、半面シャッと拭いたんですけど、見てください、もうクロスのこの辺の色が結構違う。これだけ汚れが取れてるってことですもんね。汚れが乗ってんだ。はい、実際でも結構ピカピカになりますね。これで今サッと拭いた感じですけど、かなりツヤツヤしております。でこの後ついてない面で拭き取りをすればいいということで、そのままシャッシャッとやっていくわけですか。めっちゃピカピカやん。はい、わかるかな。今ちょっとねこっちの半面だけ施工したんですけど、さっきまで結構ホコリ乗ってたんですけど、ギラッギラ、見てこれすごくない？ピッカピカでございます。これでですね、手触りも結構違うらしいですよ。あ、ツルツル、スベスベ。こっちのやってない方は、あ、結構ザラザラ、全然違うっすねこれ。松井さん、松井さん、はい、こっちとあっちでこっちだけクイックディテーラー施工したんですけど、この角度ならなんかすごいわかりますよ。あ、本当だ、埃の境目がある、はい、ちょっと触ってみてくださいよ。あ、やば。あー、全然なんかこっち触ったら拭いちゃいました。思わずこういう感じです。はい、ありだってことね。だからこういうので一番僕が心配なのが、うん、例えば洗車して置いといてあります、うん、自然とこうホコリが乗ってるじゃん、はい、どうしてもそれをそのまま拭くと傷ついちゃうイメージがある、うんうんうん、それがちょっと怖いんだけど、でも大丈夫だって。そうですね、うん、まあだからそれ多分あの液体の効果もあるけど、このやっぱタオルの効果もでかいんじゃないのかな。はいはいはい、ソフトワイプ、うん、この中に入り込んで、うん、表面ではその傷をつけないっていうね、はいはいはい、これとセットじゃないとあれかもしれないね。確かに、うん、あ、いやでも本当にこれピカピカになるし、あのガレージで車保管してて、うん、月に1回とか2月に1回しか乗らない人には最高っすよね、うん、いやありですね、はい、だからわざわざ洗車をするまででもないなっていう時だけど、うん、綺麗にしたい時あるじゃない、はい、例えば我々だったらどっかの車のショーに出すとか、うんうんうん、そういう時の途中であるとか、はいはい、今日みたいに取材がありますって言ったら、はい、洗車するまでもないけどちょっと軽く綺麗にしとこうかみたいなのとかもいいし、あとちょっと出かける前にね、はい、ちょっと汚れてて嫌だな、だけど洗車するまで時間がないなっていう時にはぴったりです。そうですね、うん、簡易コーティング剤ということでコーティングなんでね、ボディ保護にも一役買うんで、ありですね、はい、ありですね、すごい素敵です。でこれは多分僕はこの後ひたすらですね86をピカピカにするシーン、中途半端ってのは一番良くないからね。そうですよ ね、はい、じゃあちょっとこの後洗っていきます。はい、お願いします。じゃじゃーん、見てください、ピカピカですよ。拭き終わっちゃいました。ほら、濡れてかじゃない？これちょっとね、オリゾさんに見てもらいましょうね。拭き終わりました。はい、めっちゃ綺麗になるね。めっちゃ濡れてかですよね、うん、まるで本当に一回洗車して、うん、拭き終えて、はい、ちょっとコーティング剤を塗って磨いたみたいなぐらい綺麗になってますね、はい、ピッカピカですよね。これでも本当にクイックディレラとこのクロスで拭いただけなんですよ。ちょっと驚きですね。はい、これだから本当ガレージ保管の人たちからしたら、うん、結構救世主的な存在なんじゃないですか。めちゃくちゃありですよ、はい、まあ、あとはさっきまで使ってたものが、うん、大体定価的にいくらぐらいするのか、はい、この辺みんな気になるところですよね。そうですね、はい、じゃあ最後ちょっともう一回物を並べてそのあたりを確認してみましょう、はいはい、素晴らしいです。バッチリです。はい、というわけで無事本日の洗車工程終了しました、うん、終わりでした。はい、ありがとうございます。いやー、長いこと洗わせていただきました。今日はちょっと手出さなかったですね、僕ね。そうですね、はい、普段だったら自分でやっちゃうんですけど、はい、ちょっといろいろもろもろ忙しくてね。そうですね、まあ、一応ねそれぞれ価格をね、はい、見ていこう。まあ気になるところですよね、価格はね、はい、まあ、一応過去に使って、うん、まあ、今日も使ったシリーズでいうと、はい、もう一回改めてこれからいきましょう。それから、はい、それがバスプラス、シャンプーですね、はい、これがですね1リ
リッターで5000円。5000円ですね、はい、これ、はい、ちっちゃいサイズがあってこれと同じサイズなんですけど、うん、そっちだとね400ミリ入ってて2700円、うん、これぶっちゃけそんなに量使わないから1リッターも多分いらないかもしれないですね、はい、そうですね、もうほんとこのサイズがあれば結構な回数使えるし、はい、うんうん、ね、これまだ僕、はい、本当オートサロンの時からこのサイズで3分の1はまだ残ってます、うん、おお、じゃあ10ヶ月使っても1年いけるんじゃないですか。うん、なるほど。だからそう考えても安いもんです、はいはい、そうですね、普通の多分量販店とかで売ってるシャンプーとかのが結構量使うから、あれ使いますね、うん、そう考えたらこれいいですよ、かなりコストパフォーマンス優れてる、はいはい、で次がウェットコートオレンジ色のやつですね、 これ、はい、こっちがですね、このサイズでなんと3800円、これコーティングですよね、そうですね、はい、で1リッターが3800円で、もしちっちゃいのが欲しいって人は2300円ですね。なるほど、まあ、自分の車1台だけだったらね、ちっちゃいの十分ですね、十分ですね。で今度アイアン、こっちですね、それも1リッターのサイズなんで3600円ですね。これちなみに3つ全部買ったとしても約1万と4000円ぐらいですかね、ぐらいで済む感じですね、はい、で、今度ガラスですけど、うん、これも1リッターなんとお安いです、こちら2000円、これは間違いなく1リッターですね、はい、1リッターを4本欲しいですね、4本家庭とか家とかでめっちゃ使えるよこれ、はい、そうですよね、うん、家の窓ガラス、うん、これ2000円安いですね、これもちろんちっちゃいのもあって、そっちだと1200円ですね、うん、いやこれは2000円でしょ、はい、大きい方があの割安なのでお得でございます、うんうん、これはいいよこれで、次が曇り止めにもなる、はい、タイヤ、こちらがですね、3300円、タイヤのコーティングですね、はい、いやこれもだってそう考えたら安いじゃないですか、そうですよね、これだって本当にちょっとの量で1本使えちゃうから、うん、はい、これだけあれば相当使えるよ、一輪さっきやったのは半プッシュです、もう半分のプッシュで1輪いけるんで、これも相当減らない、これはいいね、だいぶ伸びるっていうことですね、はい、でその次がこちらタイヤクリーナー、これはね1リッターあった方がいい、これは結構汚れを取るの結構あるから、これはもうガチガチ使いたいですね、でもこれ1リッターで買っても3100円ですね、はい、なるほど、お安いです、安いですね、500だと1900円になります、でこちらですね、クイックディテイラーさん、まあ、今日ちょっと僕使わせてもらったけど本当に便利ですね、どうだいやだから違うんだってそれ、ですね、これも1リッターでしょ、これ1リッターですね、まあちっちゃいのもあるんだね、ちっちゃいのもあります、ちっちゃいの400で2100円で、うん、大きい方が1リッターで3700円ですね、うん、1リッターですね、はい、1リッター欲しいですね、日々洗車するのも楽しくなる、これ全部揃えたら最高だし、最高です、ね、で最後内装周りのクリーナー、これねビニールですね、500で2600円でございます、うん、これもねこんだけの量あればしばらく持つから、そうですよね、これまあ今日こんだけあればもうほぼほぼ1台の車のメンテナンスはこれだけでもうほぼ終了で、しかもしばらく持つね、はい、そうですよね、うん、まあ、なんか鳴らせば1本だいたい3000円前後で、うん、手に入るっていう感じだと思うんで、まあ一式揃えちゃって、これからだって年末も来て年始も来て、もう車洗うシーズン真っ只中っていうことで、まあ、ぶっちゃけ結構最近コーティングとか出しても高いので、はいはいはい、その洗車をする環境と時間さえ作れるんだったらこういうのを揃えて自分でやった方が絶対楽しいからね、そうですよね、どこで買えるんですか、これはですね、なんと元彼で買えます、元彼、はい、元彼でね、元彼で買えます、ね、元彼でも売ってますし、それこそカー用品店にもこちら商品ラインナップされてるはずですので、はい、お近くでもう実際手に取ってこうやって見たい人はそういう用品店行っていただいて、うん、なるほどね、まあ、確かにね目で見るとね欲しくなるもんですからね、そうですね、まあ、だけど基本は元彼で買えということですね、そうですね、元彼で買っていただけたら僕は大喜びするんですよ、なるほど、あ、そういうことですね今ね視線が痛い、怖いここもちろんそれはそれで置いといて、こちらの製品の詳細っていうのは概要欄の方に URL が載ってますので、はい、ぜひそちらチェックしてみてください、でオーラスなんですけど、うん、まあ、松井選手の洗車っぷりですよ、うん、今回まあ途中からね入社試験みたいになってましたけど、うん、オリドさん的に5点は与えられそうですか、これはもう一発合格ですよ、おお。いやもうね、やっぱ洗車してるなっていうのがやっぱ見てわかるわけですよ、はいはいはい、洗車慣れてないともういろいろ順番であるとかそのポイントがギクシャクしちゃうんだけど、はい、あもうや彼はやってるなっていうのはもう見てすぐわかったんで、なるほど、うん、でやっぱ最後の細かいところのこだわりであるとか、はい、すごいやり方も丁寧だし車が好きなんだなっていうのをすごい感じましたね、なるほど、改めてじゃあもう本当に合格点ということで、はい、ありがとうございます、洗車に困ったらオリドさんか松井さんに相談してみてください、いろいろ教えてくれると思います、はい、というわけで、本日はここまで動画をご視聴いただきありがとうございました、この動画を見て面白いと思ってくれた方は高評価とチャンネル登録をバーンと押してください、それではまた次の動画でお会いしましょう、さよなら、さよなら、さよなら、ここまでご視聴いただきありがとうございました、モーターズチャンネルではスポーツカーからキャンピングカー、最新の車にパーツ情報など車の面白さを伝えるために僕たちが日々走り回っています、あなたの好きな車が出てくるチャンスがいっぱいあるので、ぜひチャンネル登録してください、登録したらベルのマークも忘れずに。